さてこちらはプチプチとした食感、大館市特産のとんぶりです。地元の子どもたちととんぶり応援大使を務めるタレントの深川亮さんが収穫作業に汗を流しました。とんぶりの収穫に参加したのは大館市の東館小学校の全校児童40人です。とんぶりはホウキグサの実を加工したもので、プチプチとした食感から畑のキャビアと呼ばれています。作業には2019年からとんぶり応援大使を務めるタレントの深川亮さんも駆けつけました。自然に感謝してたくさんとんぶりを収穫しましょう。はい。去年は夏の記録的な暑さによる高温障害で収穫量が平年を大幅に下回りましたが、今年は天候に恵まれ順調に育ちました。高さ1メートル50センチほど、運ぶことに苦労しながらも深川さんと声を掛け合いながら作業していました。大きくなってよかったなって思いました。サラダとかにして食べたいです。苗とかが重くてちょっと汗だくになっちゃったりしました。今年はちょっといっぱい食べたいです。たくさん買ってたくさん食べてほしいです。声かけたりした？してません。サインもらいたいです。もう毎年とんぶりの成長と子どもたちの成長を見守るのがすごく楽しみで、はい、また会えてよかったです。まだまだ知らない人がたくさんいるっていうことは伸びしろがあるということだと思いますので、これは日本全国そして海を越えてナイスとんぶりしてほしいなと思っております。とんぶりは来月学習発表会と地元の道の駅でのイベントで販売される予定です。